ただいま大獣競走に出走します12頭が本走路に入場しています。九州サンバで12頭立て第16回 JRA 交流霧島賞です。1400m の重賞レースです。では番号順に紹介します。まず1番マサシ、今日の馬体重は470kg、 増減がマイナス 4kg、 鞍上は浜中すぐる、重量が 56kg。 2番カシノエルフ、464kg、 増減はプラス 12kg、 三幸秀明、重量 56kg。 3番ミス丸重、413kg、 増減はマイナス 5kg、 北村雄一、重量 54kg。 4番神の力、477kg は前走と同じです。高野正規、重量 56kg。 5枠の5番大蛇山、527kg、 増減はプラス 10kg、 真島正則、重量 56kg。5枠の6番カシノアクセル、436kg、 増減はマイナス 6kg、 川田優雅、重量 56kg。 6枠7番クラトリ実行、443kg、 前走との比較はマイナス 6kg、 クラトミー龍一郎、重量 56kg。 6枠8番 PM ハイン風、450kg、 増減がマイナス 6kg、芹沢純一、重量 56kg。 7枠9番 TM ヨカドウ、475kg、 馬体重の増減はありません。1頭だけ先に入場してコースはもう回りました。 TM ヨカドウ、今日の鞍上は山口勲、重量 55kg。 7枠10番カシノピストン、481kg、 増減がプラス 15kg、永田幸人、重量 56kg。 8枠11番パティオ、452kg、 前走との比較はマイナス 6kg、 竹吉徹、重量 54kg。 そして8枠12番ミス小倉、448kg、 馬体重の増減はマイナス 4kg、 鞍上は山下高光、重量が 54kg です。